こんにちは。良い一日。私の名前はカラオルケンです。私はアンビバー。私はどんなグループにも簡単に溶け込むことができました。しかし、彼らに不快感を感じたら、私は彼らから距離を置きます。私は有害な人が嫌いで、邪悪な人たちに囲まれているように感じます。音楽は私の純日の一つです。月にとても夢中です。私の人生のモトは、何も離職を負わなければ何もいらないです。私は西黒潮小石原市のマルガリタドレに住んでいました。私は純粋なフィリピン国民です。私は西に生まれました。日々、シャイになったばかりです。私の両親の名前はカラオル・エリザベスです。カラオル・フランシスコです。私にはカラオル・ヘニーという名前の兄がいます。高校生の時は一緒からで国立高校で学びました。高校生の時は一緒からで国立高校で学びました。現在、私は勉強しました Northern Negros State College of Science and Technology。私はとウルバヌショ・フェルディナンド・オイオイ先生から日本語を学びました。私の趣味は時計を見ることと地理を学ぶことです。私の好きな食べ物はアラビア料理とイタリア料理です。ペットには許可ありませんとアレルギーだから。私の好きな色は喉とピッチです。率直の私の機械コアを金稼ぐために仕事をすることです。犯罪学科免許試験の準備費用を支払います。いつか私のようなもうこんにちはしたいし。なぜならこの場所は私に安らぎを待たしてこれらセラピーだからです。以上です。ご覧いただきありがとうございました。